はい、皆さんこんにちは。今日は過去進行形の話です。要するに was doing の話です。まずはこの例文を見てを考えてくださいね。 I was studying at 6:30 yesterday。 昨日の6時半に僕は勉強をしていた。勉強をしているところだった。勉強している最中だった。で、進行形を示すのは plus B 動詞 plus ing でしょ。で、その B 動詞を過去の形にして、で、しているという現在進行形は過去進行形のしてたとか してるところだったになりますね。多分皆さんはこの文問題ないと思うんですけど、この2つの例文を考えてみてください。The phone rang while we were having dinner。 で、夕飯を食べている間に電話が鳴った。で、過去進行形というものは2つの出来事の時間的な関係を教えてくれるものです。で、ただ電話が鳴った、夕飯を食べたなら、電話が鳴ったのは夕飯の前だったのか、もしくは食べてる間になったかというのは不明になる。で、その違いをはっきりさせるため、夕飯を食べてる間に電話が鳴ったという言い方にするんですね。で、夕飯を食べてる間に電話が鳴ったなら、2つのコードがあって、B コードは夕飯を食べる。で、電話が鳴ることは A コードです。で、食べてる間に電話が鳴ったなら、長くて結構時間かかったこと、夕飯食べてる間に、あまり時間かからない短いこと、電話が鳴ったことが飛んできたみたいな感じですね。で、この場合、長いことの間にあまり時間かからないやつが飛んできちゃった時に、長いものを過去進行形の形にするんです。で、その間に飛んできたこと、電話が鳴ったことは普通の過去形でいいです。で、この下の例文の場合、I cooked while she watched TV。 彼女はテレビを見ている間は私は料理をしましたということで、今回 A コードも B コードも両方とも長くて同時に起こったんですね。で、この場合は A コードも B コードも両方とも普通の過去形でいいです。で、日本語なら何々やってる間は何々だった。で、日本語だったらこれが大切ですね。で、こうみたいな時間の関係だったら B をやってる間に A があった。で、逆にこうみたいな時間の関係だったら、で、B の間は A だったという言い方になるね。なので、夕飯を食べてる間は電話が鳴ってたみたいな言い方はしない。その言い方にしたらずっと電話は鳴りっぱなしみたいなニュアンスがついてきますね。なので、テレビ見てる間は料理をしてたなら、B しながら A という訳し方もできる。ただ一つ日本語と違うのは、日本語なら夕飯を食べている間に電話が鳴ったって、英語の場合この頭の動詞は過去形なので、他の動詞はそれに統一しないといけないのです。なので、 The phone rang while we were having dinner ということになります。
この話の続きはこれから違うビデオにアップしますので、よかったらうちのチャンネルに登録して次のビデオも見てくださいね。で、これに対して疑問がある場合、ビデオのコメントのところに疑問を載せると僕は頑張って答えようとします。今日はここまでです。はい、バイバイ。